小島直の短歌、片つむりとつぶやくときのやさしさは、えきかにかすか汗しむことし、雨すぎて黒く濡れたる電柱は、王族の光、帯びて立ちおり、 水なはみさらさらと我は登りゆく美しすぎる缶の銀河へパイナップル食べ終えた後のまぶしさよまあるい皿に五月の光風緑そばえに濡れてまわりおり 少年の耳燃えている夏平泳ぎのように全てがゆっくりと流れゆくのみ秋の浮力に猫の目にかすかな水の気配して冷蔵庫には なし二つある過去のなき空間のごとく光より八月の朝のコンビニの中まだ知らぬ世界があってただいまの我の体に夏道満ちる春風の 中のハトらがつぶやけりサリンジャーは死んでしまった夏の体秋の体へと移りつつ雨闇しの地のアスファルトを踏む祈るごと 膝を突きたる象の目は石の優しき重さをもてり足首まで水につかればゆっくりと追いゆく我らの影は美しい噴水の 広場に影は満ちあふれ人の群れ犬の群れ交わらずおのおのの臓器抱えてすれ違う鈍天重く垂れいる町を今までの 罪の数などを数えつつ、プラム食べれば濡れている舌、楽器など何一つ弾けぬ手のひらに、集まりやすし、夕べの風は、妹とどちらが先に死ぬだろう、小さな哲学満ちる三月。 老ゆいいくいののありてひるがえる祖父のズボンが夏空へ飛ぶ死に向かう時間を強く意識せよ祖父はいつかの獅子座流星群。航空機 消息不明となりし夏タカアシガニの群れ空をはう体内に三十二個の夏があり十七個目が時折光る忘れられながら忘れていく日々の 手足の先は海につながる。「思う人なければ雪はこんなにも空の遠くを見せて降るんだ」「天地に知るこの世もあって指先の6つの点が雪と教わる」 自分こそ誰かの記憶かもしれず椿の奥に行動がある。